はい、やってきました。やってまいりました。ヒロニーだよ。またいつものあのレギュラーの岩本さんです。よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。このチャンネルはですね、新築の分譲タワーマンションだったりの紹介だったりですね、賃貸のタワーマンションの、内覧内見して、家賃を当てたりしているチャンネルです。よろしければチャンネル登録よろしくお願いします。では早速なんですが、今日来たのは、今日もまた岩本さんよろしくお願いします。よろしくお願いします、はい、N4 来ました。はい、ででん N4 タワー、大きいですね。はい、N4 タワー、中之島っていうの N4 タワーだっていうだけだっけ。 N4 だけです。 N4 タワーか、うん、はい。でこれ N4 タワー、知ってます？なんで N4 って。ですね、これ実は N4 の N は中之島の N です。の4丁目なんです。中之島の4丁目だから N4 タワーです。はい、でここは、大京さん、あと京阪不動産の、タワーマンションです。で今日は 何階を。21階です。21階。2103。何平米ですか。資料をチェックすると、お願いします。34階建ての21階分で、はい、65.68平米、2LDK。2LDK。はい。はい、あ、でも、1部屋何度だから、実数 1SLDK かな。あ、わかりました。はい、21階ですね。結構高めですね、うん、はい。いい感じだと思います。じゃあ、行ってみたいと思います。レッツゴー。エレベーター、あ、結構ゆったりしますね、エレベーターホールね。はい、で、21階、はい、中之島の、はい、見えますね、見えます。テレビア、はい、テレビアタワーですね、はい、これザタワー大阪ですね。でその奥に見えるあの青いのがシティタワー西村ですね。はい、もう その辺全部見てますからね。大体見ましたね。はい、大体見ましたね。まあこの調子で制覇しましょう。はい、はい、まああとまあね、下手したら100本ぐらいありますからね、タワーマンション。まあ、値段つきませんよ。はい、景色がいいですね。はい、これは結構いいです。はい、はい、行きましょう。これで、これで、はい、チャリンポ。はい。はい、どうぞ。あ、お邪魔します。お邪魔します。はい、まずね、はい。これで、はい。これ電子錠です。でメーカーを上げてくれてるんで、ちょっと電気をつけて。はい、お願いします。はい、来ました。ですね、まず、はい、玄関入って、はい、すぐリビングがありますね。玄関入って、はい、あーはははは、はこれリビング結構広いですね。広い、だいぶ広いですね。あー、はい、色も結構シックです。これこれ見てください、これガラスのね、ガラスの引き戸です。はい、これがリビングです。はい、カウンターあります。カウンターがあって、キッチンがあります。はい、IH です。これあの
掃除入るんですかね、多分ね。これまだ出たばかりですね。ね、そうです。これからリフォーム入ります。浄水器付き。キッチンもきっちりしてますね。で、なんて言ったってこのカウンターがすごいですね。このカウンターの多分下もう収納。こっちだね。うん。このこっち側に収納あります。はい。ものすごい収納はたくさんあります。はい。で、冷蔵庫置き場があって、ここにまあパントリーかな。はい。もあります。で、これは何畳あるんだ。全体でリビングは 18.2。18.2 畳。キッチンも合わせて。合わせて 18.2 です、ね。あ、もう結構広く感じるな。広い、うんうん、広いし、洋室が8畳とワンドが 3.4 なので、あーバランス考えたら見た目狭く見えるかもしれないけど、実際かなり広いです。そう、そうですね、うん、で、こっちに普通にこれが、あ、8畳、かなり広い、うん、あー、めっちゃ広いですね。8畳の洋室が、リビングの間についてると。今ちょっとまあ、すと、はい、で、このこれ見てください。これはすごいな。これでもあれだね、これはあれだね、もともとついてたんじゃなくて後付けだよね、これっぽいです ね。難度、はい、難度にまあ、なんすか、なんていうんですか、こういうの、ラックが組んであります、うん、ものすごい多分収納できます。で、もうこの難度がだから、そのウォークスルークローゼットみたいな感じになってますね、これね。うん、そうですね。でもこれだいぶ広いな。でね、何がいいって全部引き戸なんですよ。これもそうだし、これも引き戸でしょ、でこれも引き戸でしょ。だからドアじゃないから、そうそうそう、だし危なくないし、なんていうの、なんかちょっと言葉が出てこないんだけど、うん、そうそう、いい感じだと思います。はい、とにかくまずリビングが広いで、ちょっと待ってくださいね、トイレとこう行きましょうか。で、これが玄関で、こっちが、ここがトイレですね、多分。はい、あ、お手洗い来ました。はい、なんかこれもちょっと珍しいね。一体型だね。珍しいですね。珍しいタイプのトイレです。うん、やっぱりこれと、ここやっぱり当初売られた時結構高級物件だったんで、N4 タワー、はい、こんな手洗いカウンターがついてます。はい、動画じゃ分かりづらいと思うんですけど、この辺の質感と床の質感がかなり高いです、ね、ああ、こういう建具のね、建具の質感がすごくいいです、ね、ああ、確かに建具の質感はいいし、こんななんか変な、なんかなってるね、こんな、あと手触り、ああ、手触りね、うん、確かに手触りがいい、手触りが、で、ここにめっちゃ広い収納があって、で、この廊下、こっち行くと洗面所ですね、はい、で、洗濯機置き場があって、まあ、ここは普通のドアなんだな。で、まあ、いつもね、三面鏡ね、まあ、これは普通です。でも広いです。はい、で、リネン庫。はい、リネン庫。で、あとね、この、こういうところの、とってもちゃんとしてる。意外とね、そうそうそう、取っ手がちゃんとしてない。ああ、お風呂広いです。はい、多分1620あると思います。はい、広いですね。はい、風呂も広い。いいと思います。はい、まあまあまあね。浴室乾燥が当然ついてるのね。鏡もね、そうあって、まあまあいいと思いますね。広いです。はい、とてもいい。はい、すごくいい。で、これなんか結構あれっすね、廊下のこの、あ、廊下じゃない、この下の床のあれ、ワックスかかってるよね。めちゃくちゃ反射してね、
ワックスめちゃくちゃかかってるよね、これだ。最初のうちにビャーっとかけて、うんうんうん、で、居住して色あせて剥がれて、だから、実際このぐらいの仕上がりが、うんうん、まあ、ここからあれですね、剥離して、うんうんうんなんかテカリがすげえなと思ってね、うん、ワックスが多分めっちゃかかってますね、これね。これかかってるか、この元々のところの、これが、やつです。あ、このね、床材がね、床のあれがね、面がね、あと、またこれ出たのが何もしないんで、そうかそうか、もっと綺麗になるってことだもんね。まあ、クロス、壁も当然、これ、リボンってやつ、これね、はい、この辺の辺が全部綺麗になりますと、はい、いう感じですね。で、箱にして、ワックスして、あと、箱の場所チェックして、わちですね。わかりました。じゃあ、ちょっと、ベランダ、ちょっと見てみたいと思います。はい、ベランダ出てきました。ですね、広いですね、ベランダね。はい、これは、はい、南向いてます。まあ南向いてます。こんな感じです、景色。これ21階の景色です。ハルカスも見えますか。はい、アベノハルカスも奥に見えます。で、前あのザ・タワー大阪もね、真南向いててね、場所近いからなんか似てる感じなんですけど、こっちの方がやっぱり20、あそこは10ね、2階とかぐらいだったんであれなんですけど、こっちは景色がいいですね、抜けてるんで。21階何階になるのかな。うん、川なんで、はい、もうここは中之島の4丁目中之島の中心です。はい、で、その下に見えるのが、科学館、大阪市科学館、うん、なんかあの、なんだっけ、プラネタリウムとかあります。はい、科学館があります。で、奥に見えるあそこは、ディーグラフォート、NY タワーか、肥後橋の直結のタワーマンションですね、ライブハウスの。はい、でその奥に見える黒いのがあの北浜タワーですね。まあ、いっぱいタワーマンション建ってるから分かんないんだけど、はい、だけで何本あるの。そうですね、はい、いっぱいありますね。はい、でまあ見たやつもありますね。そうですね。でそのそこに建ってるのは、パークタワー、中之島、はい、三井不動産のタワーマンションです。でその奥に見えるのが泡座、のタワーマンションですね。ONOPA かな、大阪なんかわかんない、 OPA とかなんか そんなやつです。はい、タワーマンションです。はい、なんであのとにかくね、これ南向いてて景色がすごくいいです。はい、で目の前川だし抜けてるんで、でいいと思います。すごく景色は素晴らしい、こんな感じの景色です。今日ちょっと曇ってるんでね、あれなんですけど、まあいいと思います。はい、はい、ありがとうございます。はい、ありがとうございました。なかなか良かったです。N4 タワー質感がいいですね。質感がいいですね、やっぱね。はい、まあまあやっぱり高級物件じゃないでしょうか。はい、まあまあそうですね、場所はまあなね、中之島なんで静かだと思います。すごくいいと思います。で南向いてるんで、日当たりは間違いなくいいと思いますね。でこれですか。そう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 、だから全然曇りでもめっちゃ明るいんでいいと思います。はい、じゃあ恒例の家賃当てというふうな形でいきましょう。ちょっと難しいかこれ。ちょっとそうですね、ちょっとデータをまた詳しく教えてほしいんですけど、まず N4 タワーですね。N4、はい、中之島、最寄りの駅は、中之島の中之島駅、560m、7、8分。え、そんなする？そんな何分か書いてないんだ。メートルですね。ああ、 560m、 なんだっけ、1分 80m だっけ。なのでまあ7分か。あ、そうか、はい、中之島駅徒歩7分だそうです。そんなのかな。はい、でもね、ここね、ここね、本当にあれなんですよ、何回も言ってるんですけど、なにわ筋線の中之島駅、本当にここのなにわ筋線のここにできるんですよ、本当に。この出たところに多分できるんで、いずれほぼ直結みたいな形になると思います。はい、それは。まあ、当然それは多分ね、家賃に織り込んでないと思うんですけど、34階建ての21階。で、1SLDK の何平米でしょうか。
65.68 平米と、はい、で地区今が平成で言うと32年の扱いになるのかな、令和そうそうですね、平成の32年と考えると、はい、地区11年、地区11年、はい、なるほど、結構あれですね、難しいですね、まあ、まあまあ、2年だったらもっといくけど、1SLDK ってことを考えたらにもなるけれども、そうですね、まあでも、そうですね、2人、3人ぐらいですね、住むとしたらね、じゃあ、とりあえず、強込みで、はい、はい、23、惜しい、はい、もうちょっと上ですか、下ですか、下ですね、あ、下ですか、はい、あ、へえ、じゃあ、21万ではない、あ、ではない、うん、あ、じゃあ、教えてください、22です、22万、はい、あー、なるほど、今日込み22万、はい、なるほど、あー、2分としては安い、ワンウェイとしてはちょっともうちょっと安くてもいいかな、そうだけど、うん、この広さだと、まあ、そう、な、まあ、難しいですね。難しいところだよね。だから、まあ、決してめっちゃ高いっていう感じもないけど、今まで見たのを全部総合的に判断したとしても、まあ、そんなもんかと。そんな、まあまあ、まあ、外してはないですね。そうだよね。もうめちゃくちゃ安いって感じもないし、ね、高くはないかな。20切ってたら、おそらく見ずに、まあ安いって感じだよね、もう即即申し込まれる感じ、そうだよね、もうちょっとまあじわじわ待って、まあ、申し込みがちょこちょこ入るかな、そうか、はい、そんな感じですね、はい、まあ、そんなもんだな、まあまあでもいいと思います、ここね、やっぱ高級なんで、すごく悪くないと思います、チェックだったら考えたら節感すごく高いので、そうですね、新築じゃないとダメだっていう方にもある程度受け入れられないとるなっていうことで、ね、10年経ってる割にはね、全然ね、はい、廊下の雰囲気だったりとかね、入り口の入ったところの雰囲気なんかはやっぱもっとなんか高級マンションみたいな感じするもんね、年数の判断で考えてる方は一回見といてもいいんじゃないかなって、まあ検討に入れてもいいんじゃないかっていう、ね、うん、場所ですね、はい、ね、はい、ありがとうございました、ありがとうございます、じゃあ、このチャンネルはこういった感じで、賃貸の内覧して家賃を当てたりとかですね、新築の、分譲のタワーマンションを紹介しているチャンネルです、レギュラーの山本さんもちょいちょい登場します、はい、よければ、高評価と、コメント、あとチャンネル登録よろしくお願いします、よろしくお願いします、はい、よろしくお願いします、それでは次回という形でさようなら、あ、携帯、はい、32階にこのビューサルーンっていう、これちょっと出れないんですけど、こういうなんていうんですか、こういうのスカイビューサルーンです、こういうのがあります、はい、景色見れますでしょ、ちょっと、あ、無理だ、無理です、はい、まあ、ちょっと外出れないんですけど、中からこういうのも見れます、それとあとこっちも行けないのか、こっちも無理でしたね、あ、もう無理か、反応しなかったです、あ、この奥に、共用部分がラウンジかな、ラウンジがあるそうです、ちょっと行けないんですみませんけど、はい、コロナ対策を万全にしないといけない、そうですね、コンプライアンスです、コンプライアンス、はい、すみません、以上です、さようなら。